はい、おはようございます。本日は快晴ですね。久しぶりに雲一つない、本当に見渡す限り雲一つない青空です。がしかし本日も気温が今3度ぐらいでした。確認したら、で昨日雪降ったんで、また山頂に雪が戻ってきました。見えるかな動画で。まあとはいえ昨日の最高気温よりはだいぶマシなぐらい暖かくなる予報なので、今日は普通にトレーニングができそうです。今ね、下に止まってる車とかもちょっと動画で伝わってるかわかんないんですけど、なんかガラス凍ってるよね。あ、で雪積もってるね。まあそんな感じで6月13日ですかね、とは思えない天候ですが、頑張っていきたいと思います。それでは朝ごはん作っていきます。今日も一日頑張っていきましょう。はい、朝ごはん完成しました。まあいつも通りですね。完全にいつも通りです。ということで朝ごはん食べてトレーニングの準備をしていきたいと思います。はい、それでは本日もトレーニング行ってきます。今日の予定はスペイン側まで下って平坦走ってフランスまで行って、フランス側からアンドラに戻ってきて家まで下ってきます。スリーネーションと言われる3カ国を巡るルートです。まあ地図とかは多分動画の後半で載せてると思います。それでは行ってきます。はい、今国境を越えてスペインに入りました。このまままっすぐ下って、左に曲がってフランスまで行って、またフランスからアンドラにかけて登ってくる予定です。それでは行ってきます。はい、今2時間ほど走ってフランスまであと1キロのところに来ました。
この先のガソスタで休憩して山を登ってアンドラへ帰りたいと思います。はい、今3時間半ほど経過して、いつも登る標高 2400m 地点からフランス側に下ってきたアンドラとフランスの国境の町パスデラカソという町に到着しました。ここからあと5キロほど登って2400m 地点ですね。でそこから家までは下りなので、あと5キロ登りたいと思います。
はい、今 2400m の山頂に到着しました。4時間切りを目標にしていたんですけど、3時間55分で無事に達成できました。あとここからは10キロくらい下るだけなので、実質ここで今日のトレーニングは終了です。あとは安全に家に着くまで安全に帰ります。それでは帰ります。はい、ということでトレーニングから帰ってきました。このコースはなんか全体的にロードレースの要素を含んでいるので、まあ、平坦、上り、下り、アップダウンがあるので定点観測的なコンディションの確認に使うことが多いんですけれども、去年の暮れに1人でやった時4時間29分で走ってて、全く同じコースを、まあ、今日より少し短いぐらいのコースを4時間29分で走ってて、今日はちょっと長いにもかかわらず4時間9分で走り切ることができました。まあ、風向きとかもあるんですけど、結局どっか追い風だったらどっか向かい風なんで、まあそこら辺を考慮しても調子はまあまあいいかなって感じですね。まあということで本日もご視聴ありがとうございました。それではまた明日。